皆さんこんにちは、ジャパンフルーツチャンネルのあかりです。実は桃って剥き方次第で味がすごく変わります。今日は桃を育てて3代の岡山県の桃農家さんにおすすめの桃を一番美味しく食べれる切り方を教わってきました。では桃の美味しい切り方を教えていただきに農園に行きましょう。レッツゴー。食べ頃です。あとあの木になってる状態ではこういう風になってるので、はい、実はあの糖度が実はこことここでは違います。桃を食べる時の美味しい見分け方とすると、まあ、食べ方っていうのがよくあのやっぱりこう縦に切ってると思うんですよ。はい、それは食べた人がまんべんなく美味しい状態で食べれるように、なるほど、そういう切り方を串型になってると思うんですけど、それを逆にこうスライスすると美味しい人と糖度が2度ぐらい違う人とやっぱそれぐらい変わるんですね。まあ桃によったら変わります。だから通な人は私はここだけ食べますっていう、ちょっと硬いのが好きだからこっちを食べますとか。なるほど。そういう風に。ちなみにこっちの方が甘いんですか？甘いです。なぜかというとこういう風に気になって、はい、こっちにこうやっぱりこうこう揺られるので、はい、やっぱりこっちに溜まりやすい。ああ、養分が、はい、かぶりつくって言ったら、はい、こっちから行って、そうですね、こっちから行ってこっち行くとずっと甘い、まあ最後美味しい状態で食べれる。あ、スイカの逆バージョンで食べれる感じで今回は教えていただいた美味しい切り方の他に、私がいつもやっている簡単な切り方も加えてお届けします。どれだけ味が変わってるのか必見です。ではカットしていきます。ここよりこっちに切り込みを入れます。柔らかい桃の場合の切り方もお伝えしておきます。柔らかい桃の場合はさっきの半分に切ってギュイっていうのができないので潰れてしまうので、このようにします。まずはじめに切り込みを入れます。切り込みをケーキのように8等分に入れます。で、包丁はこの時奥まで差し込んでください。種にしっかり当たっている状態で切り込みを入れていきます。こんな感じで、入れ終わったらここに葉状の葉を入れたまま、このように押し出します。ちょっと種のところに切り込みを入れてあげると取りやすいかもしれません。次は皮を取ります。感じです。
違うのか早速比べていきたいと思います。まずは教えていただいた美味しい切り方の方からいただきます。続いて私がいつもやっている切り方のものをいただきます。やっぱり全然違います。私がいつもやってる切り方で食べるとムラがすごいです。甘い部分と甘くない部分の差が2度ほどあるって生産者の方がおっしゃってたんですけど、本当にそれぐらいあります。最初甘いやつが来て、あー美味しいと思ったんですけど、2つ目食べた時に結構お尻の部分なのか味がすごく薄く感じてしまいました。逆に教えていただいた方は安定して甘かったです。甘い部分をちゃんと食べると後味まで甘い部分が残ってすごく美味しいので、ぜひ皆さんも桃が美味しくなる切り方を試してみてください。それでは糖度を測っていきます。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。今回使用したこちらの白桃は唐木さんという岡山県の桃農家さんにご提供いただきました。桃というか、まあ食べ物ってどのように作られているのかなっていうのをちょっと想像しながら食べると美味しく感じませんか？桃がどのような過程で作られて、生産者さんがどのような思いで接されているか取材してきました。今月配信いたしますので、興味のある方はぜひチャンネル登録して見逃さないようにしてください。皆さんいつもご視聴ありがとうございます。それではまた美味しいフルーツをお届けするために取材に行ってきます。ありがとうございました。また次の